はい、皆さんのチャーだけんです。今回も楽しいゲームを一緒にやっていこうぜ。よーし、ということでね、今回いくつかのね、ゲームをやっていこうかなと思うんですけど、皆さん、今日は謎なゲームが取り揃えられてます。ということで最初、このゲームからやっていきましょう。さあさあさあ、どんなゲームなんだ？ん？時間か、右上のは。なんか薬みたいなの10個ぐらい集めろみたいな感じで書いてあるね。10分の0って書いてある。どこにあるんだろう？合ってるから、それで。ん？ F？ ん？なんだ？なんか鍵開けたぞ。え、いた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 。え、なになになに？え、誰誰誰誰誰誰誰？ゾンビ？何こいつら？めっちゃ薄着のゾンビが来てんだけど。やばい。ちょっと待てよ。なんかどんどん増えてってる。やばい、三つ子かな？なんか車の前でさ、突っ立ってたらなんか急に来たんだけど。てか F ボタン押せたよね、さっき。何なんだろう、この F ボタン。これ。痛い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 。ちょっと待って待って。これ F 押してってどうなんの？ちょっと、危ない！よし！よし！こっち来れるか、あいつら。あ、これねー、ザマ見たことか。これってめっちゃ貯められるじゃん。これ何？どんどん貯めていけばいいの？無限に貯められるんだけど。え、薬もなんか4つ見つけられてる。車の中探って、薬も手に入れろみたいな感じかな。あ、え、なんか、リターントゥーベース？ベースってどこだ？どっか戻んなくちゃいけないのかな？ちょっと待てよ。あ、回り込まれてるぞ。ゾンビは3人しかいないのかな？よし、OK。めっちゃ溜まったから、これベースどこだ？あっちか。なんか書いてあるね。これでクリアなのかな？え、待って、これで終わりじゃないよね、まさか。え、これで終わりだったらこのゲーム、速攻削除するんだけど。自分、あ、あそこか。え、誰かいない？人？仲間か。二人もいる。大丈夫か？もう来てないね、ゾンビは。あ、来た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 。よし。これで。オーケー。え？待って、デイ2ってなった。うん。どうやらこれで終わりではなかったね。はい、これで何日か過ごせばいいってことね。あ、死んだんだけど。はい、次のゲーム。はい。これもよくわかんねえゲームだな。今回よくわかんない系のゲームが多いです。はい。なにこれ、進めばいいの？おー、なにこれ。てか、主人公、俺これなんだ？どういうことこれ？どういう世界観になってんのこれ。開けたりできんの？なんもないね。これどんどん進んでいけばいいのかな？めっちゃ眠そうなんだけど、主人公。大丈夫か？これビーム発射とかないの？大丈夫？やばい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 。終わりが怖いよ、これ。どういう終わりなんだ？動画的に終わりちゃんと求めてるからね。え、なんか、出てきたんだけど。こいつ何？お、ああ、こんにちは。ちょっと待って。なんか合体したんだけど。どういうこと？君と合体したいみたいな感じ？これ。え？どんどん合体していくゲームこれ。え？え？君とは合わないよみたいな。え、なにこれ？そういうパターンあんの？ごめん。え、来んの？めっちゃ今迷ってたじゃん。優柔不断タイプこの子は。え、ね、後々来るタイプとかあんの？あー、なんかでけんの来た！なんだこいつ。飛んでる飛んでる飛んでる。ああ、ああ。何これ、曲地味にリラックス効果あるんだけど。変に癒されそうこれ。みんなも変に癒されないように気をつけてねこれ。じゃあ早速もっと進みましょう。これ進んでいくと何があるんだろうね。ゴールとかあるのかなこのゲーム。You may use your mouse。 はい、マウス使えみたいな。お、なるほど、こうやって開けていくのか。え、でも結構楽しいよこれ。謎ゲーだけど色とか綺麗だしね。ライ、嘘ってこと？え、なにこれ、嘘の絵？どういうこと？これ何？なんで書いてあるんだろう。アローン、一人。あ、全然一人じゃないじゃん。めっちゃくっついてきてんだけど。君は？君は後から来るタイプでしょ、分かってるからね俺。ほら、後から来るタイプ。やっぱ僕もみたいな感じだよね、今の。どういう世界これ。わかる方教えて、ちょっと。すげえな、棚から出てきたぞ、あいつ。こいつ、田中だな。あ、来た。やべえ。どん
どん仲間が増えてく。はい。おお、閉まっちゃったよ。もう一回これ押すんじゃない？あ、やっぱそうだ。なるほどね。おお、ぶら下がってる。強引な突き方。次は君かい？よしよしよし。どんどん仲間が増えてってるね。よしぞ。よし、オッケー。君もいね。ここに来るだろう。ガシャーン。これさ、よくヒーローものでさ、合体してくロボットあんじゃん。もうその世界だったらこれめっちゃ最強だよね、今。合体しすぎでしょ、あいつみたいな。あ、Sometimes a key is needed。鍵が必要なのか。え、どっかにあった鍵。え、君たちが鍵になるとかないの？え、なんかアイテムある？普通にまっすぐ来ただけなんだけど。あ、待って、これ、あ、これじゃん。え、いつの間に、こんなのいつの間に持ってたの俺。ごめん、気づかなかった、みんな。これ使うのかな。 Hey! Hey you! え、え、ちょっと待って、どうやって使うのこれ。え、どうやって使うのこれ。え、戻っちゃうんだけど、これどういうこと。あ、開いた開いた。分かりづらっ。まあいいや、開いたから。あ、2人もいる。君たちはどこに来るの。あそこね。君はそこのタイプね。この子ここでしょ、絶対絶対ここで。ほら、やっぱりここでもね、行けたけど。おー、どんどん来るね。可愛いけどね、君たち。世界観謎だこれ。みんなこれ終わりが見えないんだ。どうなるの、オチが不安だよ。はい、 And sometimes you need more than just a key。 お、ねえ、これ色を合わせていく的な。あ、いけない、わかった。じゃあこの色に合わせるんだよね、多分。黄色、白、ピンクはいらない。よっしゃ、開いた。これでいいんだ。え、いいね、かわいいね、このゲーム。で、もうもともと合体してる子がいいよ。これで、おお、合体してたんじゃないんだ。はい。君よ。ああ、落ち着けよみたいな感じで来たね。なかなかじらすな。なんだこの距離。はい。おお、いるね。どうなってくんだ。え、なになになに、なんか上にでかいのがあるんだけど。うわ、なる、お前もか。超でけえの来た、やばー。これ気持ち悪くない、なんか。あ、 You look good together。 はい、え、終わり、これで。え、どういうラストが待ってんの、みんな。あ、あ、びっくりした。え、え、え、ちょっと待って待って待って、お前ら、お前、お前ら、は？ちょっと待って待って、ちょっと待って、そこいらのホラーゲーよりびっくりしたんだけど。超びっくりした。どういうこと、どういうこと。あ、待て、お前どこ行くんだ、お前は。どこ行った、あいつは。ん、いや、まだある、まだあるよ、みんな終わってなかった。え、やべえ、ぼーっと見ちゃう。うん、かわいい。え、さっきのヘビメタみたいな曲何だったの、びっくりしたんだけど俺。みんなもびっくりしたよね。そこいらのホラゲーより怖いわ。え、なにここ、どういう感じ。おう、アローン、うん、You look better alone。 一人のがよく見える的な。違ってたらごめん。え、なんか
意味深ですねこれ。最後一人で終わった。これで終わりか。はい、不思議なゲームでしたね。だけどこれ良かったよ、好きだったよ俺は。はい、お次はこのドアっていうゲームですね。はい、あのねこれちょっとだけねやったんですけど、マジで謎なんで、あのクリアしないです多分。はい途中で終わると思うんでよろしくお願いします。ちょっとねこの世界観をねみんなと一緒に味わっていこうかなと思います。じゃあ早速行こう。この扉とあっちの扉が開くんですよ。じゃあ行きましょうか、こっち。でここにね扉に丸三角四角なんて言うんだろうなこれ、まあペンタゴン。はい、でこの P ってペンタゴンの P じゃん。だからこれ進んでいけばいいんじゃないかなと。はい、で今のここに書いてあるやつと違うとこ行くと元に戻っちゃうっていう感じですね。はい、すんごい謎なんだよこれ。でも綺麗じゃない世界。だからねちょっと考えたんですよこのゲーム撮るか撮らないか。だけどねもうなんかこれ綺麗だったからね、もうとにかく綺麗だったっていうそれだけで今撮ってますよし、ここに Exit at the door with figure SQE、 はい、スクエア四角ですね。 E がよくわかんないですけど、はい、こっちかな。でここにパネルがめっちゃあるな。よくわかんねえなこれ。 Not all panels can be trusted、 よくわかんねえな。Exit at the door with Pentagon、 うん、ペンタゴンだね。ペンタゴンあっちですね。でこれはサークル、丸ですね。丸はあそこにある。え、どういうことこれ。じゃあここ行こうね。はい、あ、合ってた合ってた。よし、めっちゃあるなスクエア。え、スクエア、え、な、書いてないじゃん。で、なんかエラーって書いてあるんだけど、エラーナンバー5、4、3、1。え、2どこ ?2 ないんだけど。ないとこ行けって。2、スクエア、四角、ここか?あー、そう、こうやってね、閉じ込められちゃうんですよ。謎じゃない?これ分かる人いる?うわー、次ナンバー1って書いてある。え、どういうことこれ?はい、戻れなくもなるんですね、これ。じゃあ、R で。戻りましょう。一番最初からになるんですねよし、じゃあこっち行こうか。1って書いてある。うん、で Exit at the door No.1、 No.1 行けばいい。綺麗だな。え、これ何、これ初めて見たんだけど。これ特になんもない。 No.1 なんでこっち行きましょうか。じゃあ No.1 OK。 で次アルファベットになったね。 No.2 って書いてあるんですね。 A、 B ってことは B かな、2番目なんで。あー、てらてらてら。よし、え、何これ、ホラーゲーム。この前のホラーゲームでも紹介したんですけど、これオーブオーブかな。Exit at the door No.1、 はい、No.1 No.1 OK。 よいしょ、 OK、 合ってる。え、また丸三角四角、この辺からよくわかんないです、僕。 Exit at the door No.3。 3、 あ、待って、ちょ待って、今ピンときた。3ってことは三角形、あの三角が3つで、丸が1、四角が4、これが5って意味じゃない?あ、多分そうだ。辺の数みたいな ?3 だからこれじゃない?あ、合ってる!やばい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 初めて来たよ、こんなとこまで。 Exit at the door No.3。 3。謎が謎を呼ぶ。ちょっと待って。1、2、え、これ何?これ途切れてるのかな ?4 だよね、これ。これが3か?え、3。これ2?え、どっちだ?これか。これだよね。これで行ってみる?合ってる!やばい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 。来てる来てる来てる。今日来てるよ。お、パネルがある、また。Exit at the door number error。え、なんでエラーになってんの ?number error。ナンバーエラー、適当に言ってみる。 3? はい、皆さん戻ってまいりました。 1,2,3,4 でナンバーエラーって書いてある。で向こうもね進めてきました、僕。あっちの扉なんか関係あんのかな、向こうの扉とこっちの扉が。そういうことありえるか。はい、見てください、こっち進めましたよ。こう行ってこっち
ってよし、こっち行って、はい、ここもエラーって書いてあるんですよ。エラーナンバー5 4 3 1で、2がないじゃん。2がないってことは2番行けってことかな、あっちの。とりあえず戻る、もう一回。いや、不思議な世界だなこれ。綺麗だけど、どうしますか皆さん。結構進めたんだけどなこれで。じゃあ行ってみる、わかんないから。2、なんでやねん。うわー、謎だなこれ。もうちょっとヒント欲しいな。はい、あ、そう、こっち行けないんですよ。全然行けない。最後の最後開くみたいな感じかな。なんかここも扉っぽいもんあるからね。はい、ということで今回ね、3つのゲーム実況プレイやってきました。このね、動画が面白いと思ったら高評価をしてってくれると嬉しいです。 Twitter もやってるんでね、よければフォローしてください。あ、間違えた、普通に間違えした。はい、またね、このゲーム集やっていこうかなと思うんで、はい、あと何かこのゲームやってくださいみたいなね、要望がありましたら、面白そうだったらやっていこうかなと思います。ってことで、また次回の動画でお会いいたしましょう。ではバイ。